パッパラッパラ、ヘイ限界突破ラッパッパラッパッパラッパラ、ヘイ毎日半端ないパッパラッパッパラッパラ、ヘイ限界突破ラッパッパラッパッパラッパラ、ヘイ最適温度抑えるゴースト、やおよロースも嫌な外的要素、何の気ないと超あっけらかんと悪気もなく邪魔するどっかの誰かさんにバイバイ、自分時間堕落タイム確保、こじくじを失しますとさらにああや